なんか僕が辞めた途端に2位優勝ですからね。もう絶対中日有利って言われてたんですけどね。そうなんですか。いやー、メンバーやばいっすよ。選手会の会で大変なことになったっていう。あ、浜さんの喫茶はもうビールかけれないですよ、恐れ多くて。あ、そうですか。23番と77番はもうケイシーがかけてましたけどね。そうだって睨まれてましたけどね。でもどうだった、あの時はもう2回目でしょ、タケにとって優勝っていうのはね、はいはい、その前の年も2位で優勝逃してたわけですから、はいはい、なんか僕が辞めた途端に2位優勝ですからね。もうちょっと頑張れよって。いや、それは偶然ですよ。その前に確実になんか勝てそうな時ありましたよね、広島に逆転された最後 の、ね、あの毎日笹岡投げ上がってね。あれ、アメチュードが結構後半広島ばっかりだったんですよ、ね、なるほどなるほど。でも1個ぐらいしか勝てなかった。タケちゃんが打って同点かなんか打ったけど、うん、なんか走塁ミスなんかやってなかった。走塁ミスはしょっちゅうやってる。あ、そっか。しょっちゅう。いや、川村さんも走塁ミス結構。ああ、まあね、まあ、事件起こしてるよね、はい、お互いミスのことはね、うん、まあ、数少ないですけど、いいイメージがね、崩れるんだよ、はい、いいイメージ、はい、でもやっぱりこう優勝あの年っていうのはやっぱほら開幕11連勝、はい、99年ね、はい、ああ、あれの時はすごいやっててこう面白いっていうか。いや、でも川松さんは引退してるんだ。2年目です、ね、やめて2年目だったんで。あれ途中きつかったんですよ。でもね、7月8月危なくなった時あったんですよね。全然もう感じ、もう絶対ダメだと思ったね。何がこうダメだって思ったわけ、その時が。いや、もう11個勝った時点でもう優勝になっちゃうわけですよ、うん、ああ、うん、それは確かに。そうか、高が11試合紹介しただけなのに、はい、まだ120何試合あるわけですもんね、うん、で1個の巨人に負けて、でまた、まあ、とりあえず次の日も勝って、うん、10 12勝1敗かなんかでね、1周終わってなんかしてたんですけど、うん、夏場にねちょうどドーンと落とし穴が来て、うん、全然勝てなくなって。それ星野さんもおっしゃってましたね、うん、あ、開幕11連勝したのにこれでは危ないっていうなんか思いあったという、うん、それから、まあ、息吹かしたように連勝して、うん、ただあの時は相手があの大栄か、うん、日本シリーズ、うん、もう絶対中日有利って言われてたんですけどね。あの、そうなんですか、あの日本シリーズ。そうですよ。いや、99年メンバーやばいっすよ、大栄のメンバー打線。いや、でも99年確かね、川村さん違いました、あれ。いや、でも秋山とかいたんだよね、まだ、はい、松中、はい、国久保、はい、いいメンバーやね、はい、みんな世間の評価は絶対中日日本一になるという。でもまあ打線は結構ね、すごかったイメージはありますけど、うん、前の優勝では西武じゃないですか、相手が。まあそれに匹敵するぐらいの、ね、チームメンバー、うん、だから、まあ、怒られますけど絶対勝てないと思ってました。本当ですか。あ、そうですか、うん。ただその88年と違って99年はそのビール掛けができたっていうのがね、うん、あ、そうか。88年はね、タケちゃん的に初優勝なんだけどできなかったっていう。できなかった、うん、その年の選手会の会で大変なことになったっていう。あ、神山寺、はい、みんなビール掛けして、あ、畳がボロボロになって88年、はい、やっちゃいましたね。できなかったから、うん、公にはできなかったから、はい、自分たちでっていうので、選手会の会でね、選手会で最初こうやってピッてこうグッてピッて投げて、だんだんうわーひどいもうずっと畳ですよ。最初はちょっとこうかけてた、そのうちにみんなガバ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 、あ、すごい請求来たんじゃないですか、金額、はい、しかも内容が畳台とか来てるから、ね、これなんか球団とおかしいと思ったんじゃないですか。え、それも球団払ってくれたんですか。管理は球団がしてるので、あのお金の管理は、あの選手会費とかでも全部球団の人がやってくれてるので、なるほど、まあ、ちょっといる時だけ、うん、あのこれだけ用意してくださいって、全部請求は球団やってもらう。なるほど。たまに何これおかしいんじゃないのっていう子は時は説明をしに行かないと、何これ畳とか畳何百枚とか、うわ、何をやったのとかなるわけです。それはちゃんと出たんですか、それで大丈夫。あ、あとまあまあ、選手会お金持ちだったもん、ね、ああ、なるほどなるほど、はい、あの選手会っていうのはやっぱりあの給料のいい人から何パーセントって。いや、みんな一律だったですね。あ、でも1、2軍で違ったんですかね。1万円で5000円。2軍の子は辛いんじゃないですか、それでも。だから、差はつけなかったですか。あれ、月1万だっけ。
最初5000円ですか。まあ5000円か1枚月1取ってましたね。僕の時でちょっと値上げしたと思います、うん、ああそうですか。でも2軍の時は5000円、うん、で、まあ、農家の時にパッと使うんですよ。なるほど。ピカイチ名古屋チャンネル。まあしかしいろんな外国人選手いましたけど、昔はそのアメリカからっての多かったけど、今はもう中南米、うん、で、うん、ここのところはもうキューバっていう感じになってます ね、うん、ですね。山田さんが監督の時にコーチでキューバ行ったんですけど、あ、はいはい、うわすごい国だなっていうのを感じましたね。もう逸材がいっぱいいますかっていうか、まあこういうグラウンドでよくやれるな、もうあガタガタなんですよ。外野とかも内野にしたって芝はないですか。あるんだけど、こう穴だらけっていうから、 あそこに足がはまって捻挫しねえのかなっていうぐらい。でもだからそういうところでやってきてるから、やっぱ体が強いというか、はい、あすごい環境の中で野球やってきてるなっていうのはありますよね。でその中で何か一つ秀でたようなのが、すごく足が速いとか、ものすごく球が速いとか、そうですね、そういう選手がやっぱりいるんですかね。ね、長谷部さんがもうやっぱり向こう行ってそんなことをおっしゃってましたけど、やっぱりリナネスだって日本でね、うん、中日でやってるプレーを見たことありますけど、うん、それまでのね、あのアマチュアの時代っていうのはすごかったですからね。でもあれは金属バットか、リナネスはあの時はね、はダメですね、うん、ああいう人たちに金属バットを持たせてそうか、危ない、危険ですね、鬼に金棒です、ね、あなるほど、危険です、あれ、うん、どこまで飛ばすのって感じですもんね。遠くへ飛ぶんじゃないけど、こう近くに来た時もね、相当なスピードで来るから、無理でしょ。ピッチャー危ないですもんね。危ないですよね、うん、ね。青野秀之をコーチをドラフト1でよろしくお願いしますそうかそうか、牛にここだうっとるるるるということで、じゃあ最後に私の見るそのナンバーワン外国人選手で伺いましょうか。今までですか。あの鎌さんが接してきた選手の中で。中日なんですか。中日の中で。あーバースって言いたいけどな。あバースね。いやでもやっぱりもうゲーリーかパウエル。あでもそんなことはやってないけど、タイロン・ウッズとかもいるんじゃないですか。ああそうか。ああなるほどなるほど。もう一人いましたね。ブランコ、フランコ、ブランコ、ああブランコ、今の4番だってすごいですよ。歴代の数字塗り替えたんですから。ビシ、ビシエド、なるほど。難しいですか、一人挙げるは。まあ二人だな、ゲイリー、パウエル。僕らそうですね、時代が違う。時代がもう、うん、この二人がもう。中村さんは？まあいろんな意味でも孫さんですよね。孫さんね、うん、なるほどね。黒、うんうん、さんは誰ですか。僕はあのバンスローが好きなんですよ。好きバンスローね、ちょっと似てるんじゃないですか。いやいやいやあんないい顔じゃないですか。ちょっとタイプ的にどうなんですか。バンスロー好きでしたね。なんか聖書とか持ってると似合いそうな感じそうね、感じ確かにね、はいはいまあ、宮沢賢治の方ですけど、ね、宮沢賢治、はいはい、またねここにお越しいただいて、うん、昔話とかね、うん、楽しいお話また聞かせてください、はい、よろしくお願いします。いや今日は本当に竹内さんと一緒にね、はい、次は何年後のいつ開けとけ来年の6月ぐらい開けとけそんなに先でいいですかそんなに先でいいですか。でもねちょろちょろユニフォーム脱いで個人的に結構来てるので結構親近感最近はあります、はい、でじゃあね最後にあの中村さんも始められたらしいじゃないですか。何ですか。 YouTube。 YouTube やりましたよ。どうぞ。あ、いいです。僕の宣伝はいいです。なんでですか。コロナに負けずピカイチに来てください。あ、それはありがとうございます。よろしくお願いします。それはありがとうございます。はい、あと中村さんの YouTube もね。はい、ついでにサンキューチャンネル。うん、お、サンキュー。はい。鎌田さんもどうぞ。いつもこう出させてもらうと楽しくやらせてもらってるので、今日は本当に竹ちゃんと一緒にやれてよかったと思います。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。本当に3択ぐらいでね、配信でずっと流しても面白いんですよ。あーはい、ね、ちょっと ね食事しながら、はい、それをちょうどお話ししてたところなんです。一回生でやってみますか。ね、もうすごいな。生でやって
いや、あの人ね、自分の仕事をしてるだけなんですよ。でなかったら、何のためにコーチやるんですか。権藤っていうのは何を考えてどういう戦いをしてどういうピッチャーを作っていくかっていうのはあるから、で失敗したら責任取るわけですから。ピカイチ名古屋チャンネル、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。いいね、これを見ていただいた方々に高評価をいただけたら本当に嬉しいと思います、はい、ぜひご覧ください、見てください、よろしくお願いいたします。お願いします。